こんにちは、モネです。皆さんはもう2024年の手帳セットアップは終わりましたか？年末は新しい年を迎える前に来年のゴールプランナーやウィッシュリストに時間をかけたかったので、ちょっと早めのセットアップをしました。ということで今日の動画は2024年のスケジュール管理に使う手帳のセットアップをしていきます。動画を見てて気になったポイントや質問はぜひコメントで聞いてみてください。動画の感想もいつも嬉しいです。それでは今日も楽しい手帳時間いってみましょう。実は愛用しているイルビゾンテのフラップシステム手帳が壊れまして修理に出していました。バインダーの金具が壊れてしまったんですけど、金具を取り替えてもらえて無事戻ってきました。来年ももちろんこの手帳でいきます。長く大切に使いたいからこそお直ししてくれる窓口があるのは本当に助かりますよね。それではセットアップスタート。2024年私が使うリフィルはニコットのチョイス。見開きのマンスリーカレンダーとハビットトラッカー、そして週間タスク管理とガントチャートと1日行動記録表、この4つがメインになってきます。そして毎年セットアップと一緒にしいたけ占いもいつも見れるようにリフィル化しています。まだ2024年上半期の占いが公開されてないので、これはちょっと後回しにします。システム手帳を使うのも来年でもう4年目かな。自分の型みたいなものがかなり定着しましたね。メインどころの見開きマンスリーカレンダーでは小さなアイコンスタンプをメインにしてスケジュール管理を、この日予定があるよってわかる程度にとどめてます。アイコンスタンプは手帳の相棒のスタンプ。ドハマりしちゃってまして、いつの間にやらこんなにたくさん増えちゃいました。アイコンスタンプだけだとわからない詳しい予定は週間タスク管理のリフィルに書いてます。この週間タスク管理リフィルが私のバレットジャーナルになってますね。この週にやることを書いて、真ん中のスペースにどの期間に実際取り組むのか予定を組んでます。バレットジャーナルのタスク管理はずっと捨てるノートって命名したノートにつらつらと書いてたんですが、1週間の区切りを意識したかったので、結局この形に落ち着いてます。これが1ヶ月分のセット。この1ヶ月分のセットを1月から12月分まで作ります。穴開け作業はちょっと大変なんですけど、システム手帳はこの穴のおかげで何でも手帳に挟めたり順番を入れ替えたりとかが楽々できちゃうので、やっぱりやめられませんね。毎度この時期は可愛い手帳に目移りはしちゃうんですけど、結局これからもずっとシステム手帳を使い続けていくんだろうななんて思ってます。12ヶ月分の手帳の中身が準備できたので、インデックスを作っていきます。まずは1ヶ月ごとの目印。1ヶ月ごとの目印は使っている時はもちろん、過去の手帳を見る時も振り返りやすくなるのでおすすめです。四角くカットして半分に折る。紙に貼る部分を残して山折り部分に向かって両脇を斜めにカット。この状態にして線をリフィルの縁に合わせると結構綺麗に貼れます。私は自分で作ったものをラベルシールにプリントして使っていますが、マステだったりとか家にある紙でもできます。
そして貼り方は上半期と下半期で2列になるようにしていて、こうするとね、1年の折り返しを結構実感するんですよね。インデックスの貼る位置は私は上よりも結構横につける派です。お次は仕切りというか、保護のための表紙、裏表紙になるものを作っていきます。イルビゾンテの手帳は仕事関連のスケジュール系で、手帳を楽しむコレクション系はレッツさんの手帳って分けているので、仕切りインデックスは作らなくなりました。使っているのは完成はがきくらいの厚さの黒の超厚口色上質紙。一冊の中に仕切りもつけたい人はインデックス分の長さを足してカットするのを忘れないようにしてくださいね。バインダーの先頭になる表紙なので、宛名シールを貼ってちょっと表紙感をプラス。結構1年また1年って増えていくので、ラベルも統一しておくと綺麗に保管できます。あとはバインダーにセットして2024年のセットアップは完了です。今日の動画は2024年に使う手帳をセットアップしました。セットアップをするとやっぱ一気にね、今年も終わるんだなって実感しますよね。年末ってあっという間に過ぎてしまいますが、残りの2023年も一日一日大切に過ごしていこうと思います。ということで最後までお付き合いありがとうございました。今日の動画が参考になったよって方や、楽しかったよ、応援してるよなんていう方は、ぜひグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。いまいちだった場合も正直にバッドボタンを押しちゃってください。もっと楽しんでもらえる動画を作ろうって思わせてくれる私にとって大切なボタンです。それではまた次の動画でお会いしましょう。モネでした。